エゾミソハギの花言葉をご存知ですか、鉄線。全く違います。みそぎ、意志の硬さなどですよ。鉄線、お花が好きなのに花言葉を知らないだなんてダメですよ。せっかくですし、本日は私の好きな花言葉についてお話しいたしましょうか。まずは母の日に重宝されるこのお花、カーネーションです。感謝の意味を込めて母に贈るこのお花ですが、実は黄色のカーネーションには啓示という花言葉がございます。愛に関する花言葉をたくさん持つカーネーションですが、何事も表裏があるということですね。お次はバラ。こちらもまた愛に関する花言葉の多いお花ですね。愛だとか美、熱烈な恋など素敵ですよね。しかしながらこのバラにも影があります。黄色のバラの花言葉は愛情の薄らぎ、嫉妬です。お次は四つ葉を見つけると嬉しいこちら、クローバーです。クローバーの花言葉はイメージ通り幸運、約束です。有名かもしれませんが、復讐なんていう花言葉がございますので、お気をつけくださいね。放射状に伸びる花とトゲトゲした花弁が素敵なアザミの花言葉は、独立、厳格といった誇り高さや孤高さなど、お花の見た目通り凛々しさを感じるものです。こんなアザミには触れないで、報復なんていう花言葉がございます。なんだか高飛車なお花で可愛いですよね。紅花によく似た紅黄色の花びらが可愛い紅黄草。妖名はマリーゴールドと言いますね。こんなに可愛いお花ですが、花言葉は嫉妬、絶望、悲しみです。見た目には反する花言葉が面白いですね。さてさて、ここまで来て私がしたいお話が分かってきた頃かと思います。次は紫色の小さな花が素敵な花図を。花言葉は裏切り、不信仰です。梅雨とともに寺院の庭をにぎわす紫陽花。花言葉は移り気、冷淡、冷酷、無情、傲慢です。凛とした雰囲気が素敵な百合ですが、実は黒いものがございます。黒百合の花言葉は恋、呪いです。またしても対照的な2つの言葉ですが、呪いなんて素敵な花言葉ですよね。さてさて、いかがだったでしょうか。秋の頃に赤い実を見られるのが楽しみなホオズキの花言葉は偽り、ごまかし。毒花として名高いトリカブトの花言葉は復讐などなど、まだまだ紹介したい花言葉はたくさんございますが、本日はこのあたりにいたしましょうか。どうでしたか、鉄線。これを機に花言葉をお勉強して、花屋さんで買ってくる花に私へのメッセージを加えてみてはいかがでしょうか。できるだけ楽しめるものにしてくださいね。いえいえ、そんなつまらないことなさらないでくださいよ。悲願のお話、ご清聴いただきありがとうございます。お気に召しましたらまた遊びに来てくださいね。それではさようなら。